うん、うん、うん、こんなつか、うん、覗き魔を教官より先に捕まえられなかったらクラス全員厳罰だって。僕が犯人だ。何を言い出すんだリヒト。聞いてくれ時風、アラン隊でさえ捕まえられない犯人を僕たちが捕まえられると思うか。犠牲が必要なんだ。お前まさか。そうさ、僕を犯人だと突き出せばいい。そうすれば連帯責任を免れる、みんなを助けられる。リヒト、ダメだ。お前にそんな濡れ衣犠牲が必要なんだ。いざとなったら僕が生贄になる。犯人探しは少し待ってくれ。お前ってやつは。いいんだ、分かってくれたか。いいか、犯人探しなんてダメだぞ。ああ、邪魔な時風を抑え、ラブレター作戦でアラン隊員も遠ざけたというのに、フィレンダ少尉か。まだかしら。危険すぎる。諦めるか。ダメだ、女の子たちが僕を待ってる。正面突破あるのみ。あくまでも自然に入り、あくまでも自然に溶け込めば問題はない。あくまでも自然に服を脱ぎ、そう、あくまでも自然に、自然にご入浴。よし、いける。ゴーゼーヘブン。あれ、犯人確保。男湯と女湯ののれんを入れ替えておいたんすよ。兄さんも結構ちょろいっすね。ありがとうペル君、のれんを戻しておいてくれる。はいはい。ん、あ、痩せろ。この人こういうのに全然免疫ないんすから。犯人出た。